機械あるたびに館内を回り、一人一人の乗員の顔を見て、まあ、声をかけて話を聞いたり話をしたりして、コミュニケーションを取るのを大事にしました、はい、そのストレスを、まあ、溜めないように、やっぱり少しでも気が晴れるように、まあ、時間を忘れさせるように、まあ、何ですかね、感情対抗してみたり、DVD や読書など、やはり自分の趣味に合ったことに没頭させるような時間を削減しました。はい、一応基準としてはもう男子女子関係なく、勤務に就かせるのが基本ですので、そういう勤務に対しては、気にあまりそういう気は使えませんでしたが、やはり 内面的なことでやっぱり顔色を伺ったり、よくよく話をしたりして、その気持ち、まあ、男と女の気持ちは違うんですけど、その気持ちを少しでも分かってあげるように努力しました。これで、任務を達成できるという、やる気の気持ちと、長期執行のため家族に心配をかけるなという不安な気持ちがありました。はい、印象に残ったのはですね、第1回目の、補給活動に際して、遠路はるばるメディアの方たちが館内に来られて、私たちの活動を国民に知らせていただいたことが一番記憶残っております。はい、まず、まあ、健康の管理に注意するとともに、緊張すぎないように、また、緊張が緩まないように、一定の緊張感を持たせるのに努力しました。はい、まあ、入校してみて、出迎えに来られた皆様の顔を拝見すると、微力ながら国際貢献の一役を担ったなという実感が湧き、また無事に、戻ってこれたなという気持ちに浸りました。はい、やはり受給艦の、乗員がやはり燃料搭載の作業中や搭載終了後、やはり手を振ったり笑顔で迎えてくれたり別れたり、やはりみんな同じ目的に向かっているんだなというのを実感することができました。